長寿日本一を誇る佐久市の市役所に来ました。2月の12日佐久市役所に来ました。これは佐久市役所の裏口です。立派な建物です。佐久市役所の表玄関です。今エントランスの改修工事をやっているようです。この建物はもう30年近く前の建物ですが、当時とすれば非常に立派な建物だと全国から見学などに来たものです。市役所の8階から佐久市を一望してみました。浅間山です。そしてハイウェイオアシス、パラダスキー場が見えます。それからリサーチパークの工業団地です。さらにその先には佐久平カントリーがあります。今は名前が変わってますけど、佐久平カントリーから遠くに見えているのは薄田町です。そしてこの大きな建物は消防署、そしてこの先にある町は佐久市の野沢地区です。野沢中込地区です。